Hello， 大家好，不要叫我小胖子，你们的胖妈妈来了哟。はい、皆さんどうもこんにちは。前回の中国語講座見ていただきましてどうもありがとうございます。私の瀕死の YouTube チャンネル珍しくね見ていただいた方が多い回だったので個人的にとっても嬉しかったです。今後もね頑張って中国語動画撮っていきたいと思いますのでよろしくお願いします。はい、本日もやっていきましょう。ということで今日はタクシー編の2になります。で、応用編ということなので乗り合わせタクシーであったりルートの変更をしたいそういった場面で使える表現についてお話ししていきたいと思いますのでどうかね見てやってください。まずタクシーの表現についてお話しする前に中国のタクシーの種類について最初にね触れておきたいと思います。でいわゆるタクシーは中国語で出租車と呼びます。でこちらがメータータクシーのことを言うんですけれども主に日本と一緒なんですけどね。例えば空車のランプが緑だよだとかドアは自動で開かないので自分で開けなきゃいけないよとか若干のね差があるのが面白いポイントなんですがタクシーは出租車と呼びますね。なんですが今は配車アプリでタクシーを呼ぶことも増えてきたこともあってまあ、いわゆるウーバーみたいな感じですね。クワイチャーと呼ばれる一般の人が自家用車自分の車でタクシーサービスをやってますというものも利用する機会があるんですね。車のランクとしてもよくってで少し安く乗れるということもあってぜひね利用してみてほしいサービスではあります。なんですが一般の方がやってるタクシーというところがありますのでタクシー会社のドライバーさんよりも道は詳しくないんですよね。で基本的に彼らはナビ通りのルートで指定されたところを通って人を送るっていう形になっているので例えばこのルート行ってくれだとか目的地ここに変えたいだとかそういう要望をすると結構困惑されたりだとか、まあ、断られたりっていうことも実際にあります。で私も断られたことあります。なのでイレギュラーな乗り方したいよっていうのがあらかじめ分かってる場合であれば、まあ、クワイチャーよりチューズチャーを選んでもらった方がトラブルは少ないのかなって思いますのでどいてもらったらいいかなと思います。はい、でその大前提を踏まえた上ででは実際にね中国語の話をしていきたいと思います。でまずは複数の目的地がある場合ですね。友達と乗り合わせして自分はここ友達は別のところっていう形で行ってほしいっていうそういう場合の表現になります。我们要去几个地方先到哪里哪里然后到哪里哪里この言い方ですね。我们先要几个地方、まあ、两个地方、三个地方でもいいんですけれども初めに何箇所行きたいところがあるよっていうのをストレートに伝えることをおすすめします。そうする方がねはっきり伝わりますのでスムーズかと思います。それから支援だをどこどこ乱放だをどこどこということで最初にどこに行ってそれからどこに行ってというふうに順番に伝えると目的地も分かってもらえます。例えば主婦我们要去两个地方先到静安寺站然后到南京西路站师傅我们要去两个地方先到静安寺站然后到南京西路站このように伝えましょう。これで2箇所目的地があって最初に静安寺駅に行ってそれから南京西路駅に行ってほしいですという意味になります。なのでこの語順で伝えてみてください。もう一つの表現についてもお話ししたいと思います。それがダオラどこどこハイヤオゾクイマダオラどこどこハイヤオゾクイマこの言い方になります。で運転手さんどこどこに着いてからもう少し行ってもらってもいいですかという意味になります。これもねやっぱりどっか別のところも一箇所行ってほしいわなんていうことがね万が一にも発生した場合このように途中で伝えればルートね変えてくれますのでこういうふうに伝えてもいいと思います。状況によってねこの2つの言い方使い分けぜひねしてみてください。合わせてですね知っておいたらいいかなという単語があります。春ルーという言葉になります。春ルーこれで同じルートのっていう意味になります。例えば没关系是顺路的没关系是顺路的大丈夫ですよ同じルートで行けますからという形でね受け答えで使える便利な表現なんですがこれもね私が上海に来てからお友達が喋ってるのを聞いてから拾った単語なんですが顺路の顺と顺便っていう単語がありまして同じ漢字を使うんですね。で顺便というのはついでにっていう副詞になります。で HSK 勉強中の方いらっしゃるかなと思うんですが HSK でね結構出てくる選択問題で顺便、自演便、自便あとなんか1個で
この文章の流れの中で意味があるものを選びなさいっていう問題が品質であったと思います。春尾の春と春流の春って一緒っていうことですよね。なのでついでの道っていう春流と春尾の春ってああ一緒だなっていうふうにこう実際の言葉の中で関連付けると結構クリアにね覚えやすいかなと思いますので、合わせてね押さえておいていただけたらなって思います。で次の表現ですね、お友達を迎えに行ってから目的地に行ってください。この表現です。先接朋友去然后到目的地可以吗？先接朋友去然后到目的地可以吗？この時もね、さっきの目的地何箇所かあるっていうのを最初に言った方がいいよっていうのと同様に、友達を最初迎えに行きたいんだよっていうことを伝えてあげると、ドライバーさんもね途中で乗り込んでくる人がいるっていう心の準備といいますか、ルート回るイメージがねつきやすいので、まあ、親切かなと思って私はこういうふうに言ってます。だって一人で乗ってたりとかしてさ、何箇所もって言ったら変じゃないですか。友達を最初に迎えに行きたい時、先接朋友去然后到目的地可以吗のように言ってあげるとね、分かりやすく伝わるかと思いますので使ってみてください。でそれから次にお伝えしたいのがルートの指定がある場合です。心臓何々ルー、心臓何々ルー、この表現でルートの指定をすることができます。で例えばね、朝の時間帯、雨が降ってる通勤の時間帯となると、通られたらすごい混んで動かなくなるから嫌だとかね、慣れてくるとこの道が嫌だなっていうのが感覚的に分かるようになってくるんですよ。なのでそういう場合はこの道を迂回していってほしいな、どの道ルートで行ってっていうような形で心臓何々ルーバ、このように言うことが結構ありますね。例えば心臓湖北ルーバとか走南浦大橋吧とか、指定したいルートがある人はこの表現を使ってください。でそれから、前回でねちょっと伝え漏れした表現なんですが、目的地に着いた時この道の端に寄せて止めてくださいという表現です。それが这边靠边停下、靠边停下、この表現です。これで道の端に寄せて止めてくださいという表現です。靠边停下の靠なんですが、近づくとか寄るとかそういうね意味になります。例えばいい顔で頼るであったり、顔人で近づいてくる、そういう意味になります。なので、道の端に寄せていくっていうので顔ですね、顔便、これで道の端に寄せて止めてくださいということが伝わりますので、まあ、顔という漢字とね合わせて覚えてもらうといいかなと思ってこの表現も選んでみました。ぜひ押さえてみてくださいね。はい、それでは最後ね、おまけのような表現になるんですが、お釣りはいらないよ、不用找零啦、不用找零啦、これでお釣りはいりませんという表現になります。中国は基本的にチップの文化、いわゆる欧米のようなチップの文化というものはないんですよ。中国語で言うと本場をって言いますね。本場をってねすごく意味が広いんですよ。例えば、まあでお年賀ですね、お年玉お年賀っていうのも本場をっていうし、まあ、賄賂ですね、袖の下みたいなものも本場をっていうし、ボーナスとかねおひねりだとか、そういう言葉に広く本場をって使うんですよ。だから、まあ、タクシーのチップも、まあ、言わば、まあ、本場をって言っていいのかなと思うんですが、すごくサービスが良くて、あこの人に世話になったなって思ったら、まあ、ちょっと多めに払ってあげたいなっていう場面がもしかしたらあるかもしれません。でもね、今もう電子マネーで払うことが多いので、お釣りはいらないよっていうことってほとんどないんですが、ブヨンジャオリンラっていうよりも本場の話になっちゃったんですが、そういう言葉もご紹介してみました。以上ですね、5、6個ね表現をチョイスしてお伝えしてみました、ね、やっぱり中国語って使って初めて身につくっていうところがあるかなと個人的にも思ってるので、レベルアップにつながると思います。ぜひね活用してみてください。はい、では本日の中国語講座タクシー編の2は本日こちらで終わりたいと思います。内容が良かったなと思う方、いいねボタンとかチャンネル登録ぜひねよろしくお願いします。これからも応援よろしくお願いします。ということで皆様ご視聴どうもありがとうございました。それではまた次の動画で会いましょう。それではさようなら。